ップスコアラーを映しています。今日もゴールが見られるのか期待させてくれる選手です。サッカーファンの皆さん、今日はよろしくお願いします。実況は西岡明彦、解説は福西崇史さんです。よろしくお願いします。目が離せない試合になりそうですね。本日のアウェーチームはいかがでしょうか。シーズンも後半戦に入っていますが、このチームは優勝候補として期待を大きく上回るパフォーマンスを見せています。大きく崩れない限り優勝大本命の座は揺るがないでしょう。このチームはプレスに積極性がなく、前線からボールを取りに行かないことで知られています。今日はどのような展開になると思いますか？見ていてもう少し前から行ってほしいと思う時はありますね。戦力的に引いて守ることを選択していることも考えられますし、この戦略で勝つ見込みがあってのスタイルだと言えるでしょう。アウェーチームの先発メンバーはご覧の通りです。同じく攻撃的な 3-4-3 です。ホイッスルで試合開始です。前が空いている。抜いた。狙ってきた。キーパーが簡単に止めます。いやー、今のはもったいない。至近距離からの得点のチャンスを無駄にしてしまいましたね。いいパスとは言えます。スルーパスが味方に通る。ボールを取った。どこへ出すのでしょうか。スペースに見事なスルーパス。試合開始から間もなく早速最初のゴールが決まりました。序盤から仕掛けてきましたね。このまま勢いに乗って畳みかけたいのではないでしょうか。キーパーも悪い反応ではなかったと思うんですが、ダイレクトこれは難しいですね。立ち上がりの集中を欠いた前半10分、ゴールが生まれました。ゴールキックとなりました。ここで大きく前に出します。タッチラインを割りスローインです。平岡康弘、素晴らしいボールです。1対1を防いだ。ビッグセーブです。いやー、本当によく止めましたよ。カットしました。ここはどうするでしょうか。見事なスルーパス。裏に抜けるプレーが彼の持ち味ですが、ちょっとタイミングが合いませんでした。ハモン・ロペス、ここはよくスペースが見えていました。これはチャンスだ。ゴールです。これで2点リードするゴールが決まりました。かなりきつい状況になりましたが、まだ追いつくのは不可能じゃありませんよ。これほど見事にシュートを決めたのですから、打った本人も大満足でしょうね。そうでしょうね。今日のハイライトに使われそうですよ。福田健介、ここはインターセプト。しっ
かり予測していました。プレーを流します。アドバンテージを見たようですね。決めに来た。ボールキーパーがよく飛び出しました。ボールを抑えています。走り込んだ味方にスルーパス、中でフリーだ。頭で合わせたボールは浮いてバーの上。若干ボールが高かったですよ。もうちょっとでしたね。主審が選手を指差し、先ほどのプレーに対してイエローカードを出します。アドバンテージを見ていたようです。少し軽率なプレーでしたね。ボールを運びゴールに襲いかかります。主審オフサイドでプレーを止めます。ボールを返します。ディフェンスの選手がシュートをブロック。このボールはゴールキーパーが処理します。石原直樹、いいパスだ。綺麗に曲がりました。試合の内容も傾いていたと思いますが、このゴール、得点の開きも大きくなりました。ええ、チームに力の差があるのは一目瞭然です。ちょっとワンサイドになってきましたね。諦めずに得点も狙ってほしいですね。石原直樹、福田健介、さあスローインでの再開です。ハモン・ロペス、サイドにスペースがあります。中央にクロス、見事なヘディングです。ヘディングで決めました。ナイスヘッドです。ヘッドから得点が生まれました。ええ、パワーがある選手ですね。コースも最高でした。大量リードを許した状態で再びキックオフです。うまく読んだインターセプト、いい形でゴール前まで持ってきました。決まるか、入るか。とても惜しいシュート。前半終了です。前半から変化はあるのでしょうか。後半キックオフです。ゴール前に入ってきた。キーパーが簡単に止めました。ハモン・ロペス、打ってきた。どの選手に合わせてくるでしょうか。コーナーから中へ入ったかと思いましたが、ディフェンス、これで決まるか。パンチングで対応、頭で入れました。ヘディングでのゴールです。うん、いいヘディングでしたね。キーパー今度はセーブしきれませんでした。1回は止めましたが、相手の選手がうまく詰めていましたね。こぼれ球を狙っていました。この展開を誰が予想したでしょうか。ボールがフリーになりました。
兵藤慎吾。ここでスルーパスを狙う。試合はゴールキックから再開となります。流れを変えるべくピッチに選手が投入されます。ここはよくスペースが見えていました。キーパーの守備範囲でした。タッチを割ってスローイン。板倉滉、パスコースにはディフェンスがいます。シュートを打ってきた。このボールはしっかりキャッチ。兵藤慎吾、サイドのスペースが広く空いています。ボールはゴールラインを割ってゴールキックになります。この交代で流れを呼び寄せることができるでしょうか。これはもったいない。ボールを失いました。ファールの笛が吹かれました。カードは出るのか。イエローが出ました。少し抗議していますね。中央へのボールはクリアされました。ハモン・ロペス、石原直樹、さあ今日注目の一人と言っていいでしょう。そうですね、間違いなくポイントになりそうです。これは決まるか。キーパーが止めましたがボールは生きています。難しいシュートでしたが枠を外れます。フレッシュな選手の投入です。ボールを奪いました。さあどう組み立てるか。いいボールを入れてきましたがここはクリア。兵藤、あそこは見ておきたいですね。振り抜いた。さてこの試合非常にディフェンスが安定してますね。確かにそうですね。ディフェンスラインとうまく連携してピンチを未然に防いでいますよ。どうやらサイドをつけそうです。ここで試合終了を告げる笛が鳴りました。メガルタ仙台の勝利です。福西さん、今日はかなり一方的な試合でしたね。早い時間に勝負が見えてしまうのは見ている側としては残念ですよね。とはいえ素晴らしい強さを見せてくれました。今日は素晴らしい活躍でしたね。ゴールを決めたシーンはどちらも見事でした。プレーでチームを活気づけたことが勝利につながったと思います。